れ知らないと韓国で恥をかくかも。韓国旅行前に絶対見てください。優先席には座らない。韓国では空いていても優先席は高齢者のために空けている人が多いです。韓国の上下関係は日本より厳しい。韓国は年齢をとても大切にする文化。初対面では敬語を使うのがおすすめ。箸のマナーには気をつけよう。日本と同じでお供えを連想させるためマナー違反とされています。大声で店員を呼んではいけない。焼肉店などでは呼び出しボタンがあるお店が多いのでそれを使いましょう。ポイ捨ては絶対にダメ。旅行先でもマナーはとても大切。ゴミは決められた場所に捨ててきれいな街をみんなで守りましょう。他にも韓国で気をつけた方がいいことを知っていたらぜひコメントで教えてください。